F1 マシンはいつ給油してるの？昔の F1 ではレース中に給油していました。でも今は給油禁止。理由は安全性です。なるほど。かつては給油中の火災事故が何度も発生していました。マジか。そこで2009年以降はレース中の給油を廃止。現在はスタート時に必要な燃料を積んで走ります。今の F1 は昔より安全になっているんです。